はいどうも、今回は神奈川県横浜市杉田、今年2回目、今月初めての杉田屋さん行ってきました。早速行ってみましょう。こう、じゃあ杉田屋行きましょう。
というわけでいただいてきました杉田屋さんのラーメン固め濃いめ多め、そしてライスでした。今回はまずね、ちょっと今エンディング夜ですけれども、お昼に訪問したんですが、もう久々にこの行列に会いましたね。もう少なくとも40分は待ち、まあ、人気の感じはまた実感したんですけども、ラーメンの味の方はやはりこちらのお店杉田屋さんの本当に大きな特徴はバランスの良さ、やっぱ品のなんかよく言います品の良さっていうものの表現になりますけど、なんかこう見た目も綺麗ですけど、もう味もなんかこう本当にバランスよくまとめられたラーメンでうまいんですよね。でただね、これは動画の中で僕何回も言ってるんですけども、この杉田屋さんっていうのは自分にとって特別で、本当にメロンシートに初めて連れてこられて、でここでね、まあ、おまこいいから固め込み多めで食ってみろって言われて食べて、もうそこから家系にドハマりしてるっていう、この自分のスタートの店っていう意味で、そういう意味ではもうなんかこうハードルめちゃくちゃ上がっちゃうんですよね、杉田屋さんに関しては。なのでもう今日のラーメン多分本当に初めてパッと来たらね、必ずうまいと感じるラーメンに違いないんですけども、さらにこれをね、豚骨もグッと出つつ強いのに、しかも品を保つっていうね、杉田屋さんのこう神がかった日が、まあ、あるので、またその日をねちょっと楽しみに何回も伺いたいなと思います。はい、というわけでした。ここまでご視聴ありがとうございました。ではまた、バイバイ。